はい、どうも、ヒアレスです。どうも、カイノリスです。はい、今日なんですけども、はい、あのスプリームのウィーク9ですか、これ。そうですね。はい、びっくりしましたね。びっくりしましたね、はい、僕はびっくりしました。まあ、あの今回、はい、あのカイノさんの好きなバンドの、そうですね、あのマイブラとびっくりしました、はい、コラボということで、はい、まあ、あの今回ね、ちょっとあの音楽のところも、はい、あのちょっとまあ経緯だったりとか、はい、あの裏話的なところ織り交ぜながら進めていこうと思います。はい、このチャンネルではスニーカーやファッションに関する陸情報や最新のニュース情報を動画でお伝えしているチャンネルとなっております。チャンネル登録の方が済みでない方はこの機会にチャンネル登録のよろしくお願いいたします。高評価お願いします。はい、あの早速なんですけど、はい、ちょっと見ていきましょうか、はい、これポンとこんなに出てますねと、そうですね、いうところなんですけど、はい、まずちょっとまあ簡単に、はい、あのマイブラってどんなバンドなのか、あ、どこだけ先に、そうですね、はい、マイブラって言ってるんですけど、はい、まあ、これは略した言い方であって、はい、正式なバンド名はですね、マイブラティ・バレンタインという、はい、あのバンド名なんですけど、はい、このバンドはですね、一応アイルランド出身の、はい、今現段階で今4人組なんで、はい、まあ、4人組っていうふうに説明したいんですけど、はい、まあ、細かいあの、まあ、メンバーが変わったりとかしてるので、はい、まあ、細かい話は後でするっていうことで、はい、マイブラッティ・バレンタインっていうのはジャンルで言うとシューゲイズっていうジャンルになりまして、はい、まあ、そのシューゲイズに関しても後で説明しますので、はい、レジェンドなバンドで、まあ、後世にね、あのいろんなバンドに影響を与えてるっていう、はい、まあ、そんなバンドなんです。日本のバンドにも影響を与えてたりするの？ああ、そうですね、はい、あの、まあ、スーパーカーっていう、はい、98年にデビューしました、はい、まあ、あの4人組のバンドがいるんですけど、はい、もろあれでしたね、マイブラに影響を受けてるバンドでした、ね、はい、まあ、そんなマイブラディ・バレンタインの、はい、まあ、シュプリームのコラボが発売されるということなんですけど、はい、ちょっとびっくりしましたね、はい、そうなんですね。そもそもそんなつながりもないやろと思ったんで、あ、なるほど、はい、まあ、この辺に関してもね、僕は後でちょっと考察言いますんで、そうですか、はい、まあ、ちょっとアイテム見ていきましょうか、はい、そうです、はい、まずあのトラッカージャケット、ね、ありましたね、はい、まあ、こちらはね、あのFeed Me With Your Kiss っていう、まあ、EP のがあるんですけど、はい、まあ、アルバムじゃなくて数曲だけ入っている、はい、あ、ね、まあ、EP のいわゆるジャケットが使われているものなんですけど、はいはい、あれですね、結構あれですね、派手なというかきつめのデザインっていう感じしますよね。そうですね、今回 の, あのマイブラ の, あのコラボのアイテムは、はい、まあ、全部欲しいなと思ってるんですけど、はい、このトラッカージャケットだけはちょっと除外しようかなと思ってそうなんですか、はい、まあ、いいと思うんですけど、はいはい、で、その次に、はい、次なんですけども、はい、あのレイヨンシャツ、これ3枚ですよね。はい、3枚ありますね、はい、この緑の分に関しては先ほど言いました、はい、Feed Me With Your Kiss のアートワークが使われているんですけど、はい、あとの、ピンクと水色の分に関しては、はい、あのマイブラの中でも金字塔って言われてるアルバムがありまして、はい、まあ、ラブレスっていうアルバムがあるんですけど、はい、そのアルバムもね、あのジャケットワークが使われてるっていう感じなんですけど、まあまあ、これめちゃくちゃ有名なジャケットワークなんで、はいはい、多分ね、見たことあると思う、と思うんですけどね、はい、まあ、あの好きな人は欲しくなるなんかシャツかもしれない。そうですね、はい、もろそのアルバムジャケットワーク使うんやっていうふうにちょっと思ったと思うんですけどちょっと気になるあれです。まあ、ちょっと欲しいなと思ってるんですけど、はいはい、次パーカーですね、はい、これもあれですね、ラブレスのアートワークですね、はい、はいはいはい、これ結構いい、僕はパーカーいいなと思います。あ、僕時期の問題はありますけど、ね、はい、そうですね、はい、ちょっといくらなのかちょっとまだ分かんないんで、はい、なんとも言えないんですけど、まあ、バックの部分ちょっと見てもらうと、一応ね、ラブレスっていうふうに、まあ、アルバム の, あのタイトルが入ってるんですけど、タイトルが入ってるわけですよね、はい、まあ、このね、ラブレスについてはね、ちょっと逸話がいっぱいあるので、はい、まだちょっと後で、そうですね、説明したいなと思うんですけど、音楽コーナーのところで、はい、話しますか、はい、これ僕、これ色合い的にはあれですね、はい、このグレーって言ったらいいですかね、はい、結構いいです。ああ、なるほど、グレーなグレーにいわゆるあれですね、ピンクのアートワークが入っているやつでしょう。そうですね、はい、まあ、これアルバムあのアートワークがピンクなので、ああ、なるほど、はい、まあ、その落とし込まれてるっていう感じなんですけど、なんか背中にワンポイントでラブレスってあげるのもちょっといいですよね。ああ、そうですね、はい、次 T シャツ、はい、今回ね、はい、T シャツ欲しいんですよね。あ、そうなんですね、はい、T シャツのこれは先ほど言いました、まあ、Feed With Me Your Kiss の、はい、まあ、ジャケットワークが使われてる分なんですけど、はいはい、あの T シャツ2パターンありまして、はい、グライダーっていう、まあ、こちらも EP になる、あの、なんですか、作品で、はい、このグライダーっていうあの EP のジャケットワークが使われてる T シャツもあるんですけど、はい、T シャツ言うなら僕こっちの方が欲しいですね。あ、この Feed Me With Your Kiss の、ね、あ、そうですね、こっちの方が欲しいですね、はい、これちなみに5色展開ですけど、どの色欲しいですか。やっぱ白か黒ですよね。あ、白か黒なんですね、はい、欲しいですね、まあ、ちょっとこれは狙いますね。あ、そうなんですか、はい、もう時期的にもなってね、大丈夫、あ、そうですね、はい、はい、まあ、値段もおそらく9000もしないでしょう、うん、はい、おそらく、はい、で、先ほど言われてたもう一つの方の、はい、
これはグライダーっていう、はい、EP のジャケットワークが使われてるやつなんですけど、これが4色展開、ね、そうですね、はい、よく見てもらうとね、あのグライダーに入っている曲の名前がね、何個か並ばれてるんですよね、背中腰あたりですね、そうですね、はい、この中にあるスーンっていう曲がすごく名曲で、マイブのライブのセットリストの中にも必ず入っている曲なんで、ああそうなんですね、はい、僕も好きな曲ですね、スーンっていうのは、はい、はい、あのレギュラーアイテムもいつかあるとは思うんですけども、はい、なんか気になってるアイテムありますか？そうですね、まあ、何年かぶりに出るあのタンクトップですかね、あ、はい、これヘインズとのコラボなんですけど、はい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 、以前何年か前に出たことあるらしいんですけど、まあ、僕ちょっとその時のことはちょっと分かんないんですけど、はい、まあ、リークサイトに書いてあって、はい、まあ、それが出るんだなっていう感じですね、はい、なるほど、あ、そうですね、僕気になったやつで言うと、はい、まあ、あのこのワースティジャケットニューエラとのコラボの部分に、はいはい、これちょっと気になったんですけど、はいはい、まあ、かっこいいなと思うんですけど、ちょっと時期的にまあ、あ、もうあんまり使える期間短いじゃないですか、はいはいはい、もう勝手に入ったところで、はい、なのでちょっとどうしようかなと思っちゃってますね、はい、あ、まあやっぱり今回注目なのはやっぱりこれ、そうですね、はい、バイブラとのコラボのアイテムがやっぱり大注目なのかな、はい、まあ、僕は注目してますね、はい、はい、昨日のリークといいますか、本家の方から、はい、あのバイブラとコラボするよっていうニュース見た瞬間に、はい、ちょっと熱くなったんで、あ、そうですね、はい、ちょっと楽しみですね、はい、はい、今月の4月の25日に日本ではオンラインで発売されるので、はい、おそらくまあ狙うと思いますね、はい、はい、あのこのマイブラについては、はい、ちょっとあのいろいろと逸話もあって、そうです、面白い話が結構あるんですね、ですね、はい、まあ諸説もあるんですけど、はいはい、はい、まあ、ちょっと説明していきたいなと思うんですけど、はい、まあ、あの音楽のコーナーということで、はい、まあ、このまま突入してしまいますか、あ、そうですね、はい、そうですね、はい、わかりました、はい、じゃあこのマイブラについてなんですけど、はい、先ほども説明しました、まあ、マイブラティバレンタインと呼ばれるバンドで、はい、まあ、海外でマイブラ、はい、僕ら日本ではマイブラって言われてるんですけど、はい、マイブラティバレンタインっていうのは英語圏で、はい、バレンタインズって言われてたりとか、はい、あと頭文字を取って MBV っていうふうに、はい、まあ、言われてるバンドで、80年代前半にアイルランドで結成されたバンドなんですけど、もともとね、ボーカルが、今の体制の、ボーカルと違うボーカルで、はい、まあ、そういうボーカルが辞めて、もともとギターを担当してたケビン・シーズっていう、はい、まあ、人物がいるんですけど、はい、まあ、その彼が、いわゆるそのボーカルを取って、はい、このバンドの中心人物になっていくんですよ。はい、で、このバンドについて説明しますと、はい、この今いました、このケビン・シーズっていうのが、ほぼ、なんていうんですかね、クリエイティブコントロールの全権を握ってるって言ってるぐらいなんですよね。そうなんですね、はい、はい。マイブラが、今のマイブラになったっていう、はい、その、なんていうんですかね、もうこれぞマイブラのサウンドっていうのは、もうケビン・シーズが作ったって言ってるぐらいの、はい、あの、はい、彼の功績。人物はい、そうなんですよね。はい。で、そんな彼が、いわゆる88年に、なんていうんですか、今までギターポップ寄りの、まあ、バンドで活動してたんですけど、はい、88年に、いわゆるシューゲイズっていうジャンルに入るんですけど、はい、まあ、そのシューゲイズってのはどういう音かって言われると、はい、あのギターのフィードバックノイズあるじゃないですか。はい、フィードバックノイズを爆音にして、はい、でそれプラス、甘美な、いわゆるね、まあ、あのメロディーであったりとか、ささやくような歌い方で、はい、なんていうんですかね、一見聞いたら、そんなバックオンノイズでやかましい音楽なんかなと思うんですけど、はい、すごくね、ポップな感じにね、なんていうか、消化させてるような感じなんですよね。はい、まあ、で、まあ、人によっては、いわゆる幻想的なサウンドのコードを、まあ、示すと言いますか、はい、っていう感じなんですけど、で、あの、そのシューゲイズっていうのは、もともとね、そのバンドのボーカルが歌詞を覚えられなくて、はい、床に歌詞カードを置いてて、それを見ながらね、はい、こう歌ってたら、はい、その、来てたその音楽関係者の人間がそれを見て、はい、その靴を見ながら歌ってる感じやっていうので、はい、シューゲイズっていう風な言い方があったんですよ、ね、あ、そうなんですね、靴を見つめる人っていう意味でシューゲイザーっていう、なるほど、でそういう名前がついてしまったんですけど、はい、だからそのあたりの音を、まあ、一応シューゲイズっていうようになったっていう感じなんですけど、はい、そのケビン・シール自体も割とその下向いてじゃないですか、はい、まあ、ギター弾いてることが多いので、なるほど、はい、っていう感じなんですけど、はい、1988年にシングルで、You Made Me Realize っていう、はい、あのシングルがあるんですけど、はい、そのシングルを出した時点で、はい、いわゆるその、何ですかね、今先ほど言いました、シューゲイズサウンドの片鱗がもう見えてたんですよ、ね。なるほど、はい。で、その後に、まあ、先ほど言いました、EP を出した後に、はい、Isn't Anything っていうアルバムが出まして、はい、この Isn't Anything っていうファーストアルバムで、はい、いわゆるその、何ていうんですかね、先ほど言ってた、フィードバックノイズに、まあ、甘美なメロディーを乗せてるスタイルっていうのが、もう確立されてたんですよ。確立されてたわけなんですね。はい。で、その後に、91年に、はい、まあ、ラブレスっていうアルバムが出るんですけど、はい、そのラブレスっていうのは、Isn't Anything のアルバムをもっと拡大させたような
感じと言いますか、もともと確立されてたやつをさらに凄みを増すと言いますか、はい、もうこれ以上のもうないよなっていう作品を作ったんですよ。それがラブレスで、まあ、いわゆる金字塔って言われてるんですけど、はい、後にも先にもシューゲイザーアルバムで、はい、ベストワンを決めろって言われたら、みんな多分それをあげると思います、ね。今回そのね、ラブレスの有名な、はい、アルバムのアートワークが、まあ、バーカラとか、そのシャツに使われてる。使われてると。感動なんですよね。はい。で、このラブレスっていうのが、なんですごいかっていうと、逸話がいっぱい多いんですよ。ああ、そうなんですね。はい。あの、このアルバムを制作するのに、はい、その、イズンとインジンを出してから、2年半の間、ずっとね、スタジオにこもって作ってたんですよ。2年半、はい、はい。で、その、所属してたレーベルの社長が、中に入れないぐらい、はい、もう缶詰でやってたんですよ。はい、はい、はい。で、その間に使ったお金っていうのが、4600万使ったんですよ。4600万はい。で、その2年半の間に、スタジオを19回変えて、はい、とんでもない数のエンジニアを、はい、なんていうか、特会1回で使ったらしくて、はい、まあ人件費もかかるじゃないですか。そうです、ね。まあ、そういうのもあって、はい、そのアルバムの制作にね、4600万かかったんですよ。はい、で、そのアルバムに4600万かかったことによって、はい、そのね、レーベルがね、傾きかけたんですよ。はい。はい、なんですけど、はい、まあその傾きかけたレーベルをソニーが、はい、その、まあクリエーションレコードっていうレーベルなんですけど、はい、ソニーが 49% の、はい、クリエーションの株を買って、はい、まあ一応会社としては、まあ、一応まあ、なんとか持ったかなっていう感じなんですけど、はい、で、ちょっとこのラブレスの話はちょっと話はそれるんですけど、はい、そのクリエーションレコードっていうのは、その、ちょっと傾きかけたぐらいの時に、はい、そのクリエーションレコードの社長のアラン・マッキーって言うんですけど、はい、そのアラン・マッキーっていうのが、すごいね、あの、才能見つけてくるのうまいんですよ。ああ、そうなんですね。はい。なんで、その、ちょっとやばいかなっていう時に、まあ、あるライブハウスに行っててですね、はい、柄の丸そうな、兄弟がやってる、はい、あの、バンドのライブを見るんですよ。はいはい、で、そのアラン・マッキーは、はい、こいつはすごいなってなって、はい、で、その、柄のある兄貴の方に、はい、あの契約せえへんが打ちとって言ったら、はい、その、柄のある兄貴の方が、OK っていう感じで、はい、じゃあそっち、どうぞ返事やったわけです、ね。はい、契約するよ、みたいな感じになったんだけど、はい、それがね、後のね、オアシスなんですよね。ああ、そうなんだ、ね。はい。で、何がすごいって、その傾きかけた会社が、はい、オアシスを契約することによって、はい、オアシスってその後、6000万枚ぐらい売ってるんで、はい、まあ、めちゃくちゃ儲かったわけですよ。なるほど。はい。で、その後ね、まあ、ネプワーズ25万人ぐらい集める、はい、とこまでオアシスは行ったんですけど、はい。はい、まあ、そのクリエーションのだけの話によろしますと、はい、儲かったんですけど、はい、結局ね、その会社がね、そのアラン・マッキーがだんだん手に負えなくなって、はい、その、一人じゃコントロールできなくなったんです。大きくなりすぎて。はい、で、結局そのクリエーションレコードっていうのは99年に倒産するんですよ。ああ、そうなんですか。はい、そうなんですよ。はい。で、まあ、それでラブレスに話を戻しますと、はいはい、そんなね、あの、4600万も金をかけたラブレスなんですけど、はい、そんなにね、セールス的には、ね、確か当たらなかったんですよ。ああ、そうなんですか、ね。確かですよ。確かそんなに当たらなかったんですけど、はい、ただ、音楽的批評はすごい高いんですよ。まあ、セールスは振るわなかったけど、評価は高い。そうですね。はい。そんだけね、お金を使ってるので、はい、このね、あの、フィードバックノイズのギターの音を何層にもいっぱい重ねて、はい、あの、使ってると言いますか、何回もその、取ったギターの音をサンプリングして、はい、弾いたギターにまた乗っけてっていうのを、何層も重ねていってる作業をして作られた、まあ、音と言いますか、はい、なんで、まあ、すごいんですよ、はいはい。で、そのアルバムがですね、この後世にわたって、未だに、はい、なんて言うんですかね、この、名盤として聞かれてて、はい、その時ね、そのミュージシャンになってない、何者でもなかった人間が、はい、その、ラブレスを聴いて、はい、音楽を始めて、あの、そのままプロになってっていうのが多いんですよ。だから割とね、そういうミュージシャンがプロになってインタビューをした時に、はい、ラブレスの名前を出すので、マイブラがね、毎回ね、結構何年かおきにね、再評価されるんですよ。あ、そうなんですね。はい、まあそんな、あのですね、はい。ちなみにどんなアーティストが？あ、日本で言うと、はい、97年か98年に先ほど言いました、はい、スーパーカー。スーパーカーですね。はい、スーパーカー初めて聞いた時は、もうこれはマイブラやなと思ったんですよ。音が。はい。っていう感じなんですけど、あと、ね、5年おきぐらいに、マイブラって再評価されるんですけど、はい、98年にスーパーカーが、まあ、これマイブラやなっていうふうに思った後の5年後にですね、はい、2003年に、ソフィア・コッポラの、ロスト・イン・トランスレーションっていう映画があったんですけど、はい、それのね、サントラを担当してるのが、はい、そのマイブラのケミンシリーズなんですよ。はい、で、そのマイブラ自体は、97年に、もうバンドの方は解散もしないんですけど、ほぼ休止状態。はい、というのも、その、先ほど言いましたクリエーションレコードを作ったオアシスが、はい、ブリッドポップっていう、まあ、いわゆる90年代仲間に、すごい勢いがあって流行ったせいで、はいはい、そのシューゲイズサウンドのバンドが衰退していったんだ。まあ、なんていうんですかね。まあ、ちょっと短かったと言いますか。はい。っていう感じなんですけど。はい。
それでまあ休止活動に入ってたケビンっていうのは、まあ誰かの何て言うんですかね、そのバンドでサポートギター弾いたりするであったりとか、はい、そういうなんかサントラを手掛けたりとかっていうようなことをしてたんですよ。ロストトランスミレーションのサントラで、はいはい、あのバイブラの曲を使ったりとかしてたんですよ、はい、それでその時にね、あのロストエンドランスレーションを見た映画を見た方が、はい、なんてマイブラを知らない世代ばっかりじゃないですか。はい、で、この使われてる音楽何なんてなって、はい、その、何ですかね、それをサントラで、その子らが聴くことによって、はい、まだね、再評価されたんですよ、ね。それが2003年ぐらいの話ですかね。はいはいはい、で、2003年ぐらいから、そのマイブラのシューゲイズサウンドが、はい、割とこう、じわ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 またこう、評価されていく中で、ついにですね、2008年に、はい、2007年から、あれですね、あの、トイレだ休止活動を再開させるんですよ、マイブラが、はい。で、2008年にフジロックに来るんですよ。あ、フジロックに行きまして、まあ、はい、活動の方をね、再開させていく中で、はい、まあ、新曲といいますか、はい、アルバムは出ないのか出ないのかっていうのをずーっと言われてたんですけど、はい、ずっと出なくて、はい、なんかその、ケビン・シールズ自身は作ってる、はい、作ってるって言うんですよ、はい。で、以前言った通り、その、はい、ね、2年間半ぐらい、あの、その、閉じこもったままで、はい、作ってるの、作ってるような方なんで、はい、まあ、何ですかね、ボツにして、採用にして、ボツにしてっていうのは、多分、多いと思うんですよね。はい、その、いつまでも採用終わらないっていう感じなんですけど。はい、で、まあ、出えへんやろなと思ってたんですよ。はい、一応、活動は再開してるんで、はい、まあ、どっかのね、一応、フェスティバルのトリで出たりとかっていうのはあったんですけど。はい、で、いわゆるその、マイブラを聞い、若い時に、まあ、子供の頃にマイブラを聞いてて、大人になってミュージシャンになったと言って、はい、デビューしてるミュージシャンたちが、やっぱりマイブラに影響を受けてるので、はい、そういうミュージシャンのやってる音楽のことを、はい、まあ、ニューゲイズっていう、その、シューゲイザーの新しいシューゲイズっていう意味で、ニューゲイズって言われたりとか、はいはい、そういうね、なんかジャンルが出てきたりもあったんですよ。はい、その中で、まあ、まだまだずっと盛り上がってるわけですよ、世の中的には、はい。アルバム出ないのかな、出ないのかなってなってる時に、はい、2012年に過去のアルバムが全部リマスターされたんですよね。はい、オリジナルで出た分に、プラス、今回リマスターバージョンっていうので2枚目出たんですけど、はい、僕それ買ったんですけど、はい、ラブレスに関しては、リマスター版とオリジナル版を聴き比べたんですけど、はい、全く違いが分からなかったんですよ。本当なんですよ、これ。はい、ツイッターとかでも、はい、これどっちがリマスター版なんていうぐらい、あの、なんで、そういうツイートがあるぐらい、はい、僕もね、分からなかったんですよね。これほんまにそうなんていう、はい、っていうぐらいの、まあ、リマスターが出たんですけど、まあ、そのリマスターが出た、翌年ですかね、2013年に、はい、突如ね、あの、マイブラがアルバム出したんですよ。はい、あの自分らのいわゆる何ですかね、持っているホームページのサイトから、はい、あの発売しまして、最初ダウンロードですかね、はい。その後どっかのレコード会社なんかの協力を借りてアルバムをフィジカルで出したと思うんですけど、はい、僕それ買ったんですけど、はい、でそのアルバムを出したタイミングで日本に来たんですよ、また。はい、で僕それね、大阪に行ってたんですよ。ああ、見に行ったんですよ。2 days あって、はい、まあ初日見に行ったんですけど、はい、先ほど言いました通りマイブラってそのバック音のあの、フィードバックノイズって言ったじゃないですか。あの、会場に着くなり、はい、あの、チケット交換するでしょ、はい。渡されたもんがあるんですけど、はい、何渡されたかって言ったら、はい、耳栓渡されたんですよ。耳栓。はい。むちゃくちゃ音がでかいんで。音聞きに行ってんのに耳栓渡された。あのね、あの、すごい大きい音にすることによって、はい、聞こえなかった音楽が聞こえるっていう、まあ、多分そういう感じだと思うんですけど、ね、はい、そのケビンシリーズの考え方、これちょっと間違ってるかもしれないんですけど、はい、だと思うんですけど、で、そんな爆音で聞いたら、はい、あの、鼓膜破けるじゃないですか、はい。で、耳栓することによって、その大きい音でもクリアに一応聞こえるっていうことらしくて、はい、多分あれで耳栓してなかったら、多分やばかったと思います。難聴になるっていうぐらいの大きさだったんで。はい、で、まあそのライブは一応まあ、最後に、ちょっとスプリームの話もあるんですけど、はい、スプリームの今回のアートワークで、一つだけ不満な点がありまして、はい、これのジャケット使う、なんで使われてないねんっていうジャケットが一つありまして、はい、ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、はい、You Made Me Realize っていう曲があるんですけど、はい、これもね、その曲のジャケットが結構、はい、アートワーク結構有名なんですけど、はい、これが、ね、一切使われてなくて、はい、しかも、その他の一応そのグライダーとか EP の曲も入ってる曲もいいと思うんですけど、はい、一番ね、あの、この You Made Me Realize っていうのが、あの、なんていうんですかね、一番ライブの最後で歌使われるぐらい有名な曲なのに、はいはい、今回一切そのシュプリームも触れてないんですよ、ね。なるほどね。ああ、で、この曲何がすごいかっていうと、3分40秒ぐらいの曲なんですけど、はい、ライブになると30分もあるんですよ、この曲。で、どういうことになるかって言ったら、その3分40秒以外の
25分間ぐらいの音っていうのはもうひたすら高音のノイズ、はい、音の洪水って言われるそのパートが始まるんですよ、はい、それになるとねすごいさらに音が大きくなって、はい、それ僕そこにいたんですけど、はい、どうなったかっていうと前髪がねブルブルブルって震え出したんですよ後ですごいでしょすごいでこれ耳栓外したら絶対やばいわってなって、はいはい、耳栓外さなかったんですけど、まあ、その曲を最後にアンコールなしでその公演終わったんですよね、はい、っていう思い出があるんですけどその後、前ぐらい一応活動続けてまして、はい、まあ、いろんなフェスティバルに出たりとかしてるんですけど、2018年に、アルバムといいますか、まあ、EP が何枚か出るんじゃないかっていう話があったんですけど、はい、2020年の現代でまだ出てないですね。ああ、そうですか。で、その中でのシュプリームコラボやったんで、ちょっとびっくりしたっていう。はい、なんというのも、今その、何かね、作品が出るとかっていうタイミングでもない、うん、ちょっと冷却してるかなっていう。はいはいはい、タイミングでシュプリームのコラボやったんでちょっと驚いたっていう話なんですけど、はいはいはい、あとそのシュプリームがなんでマイブラとやるのかなっていうのはちょっと僕の中でつながりが見えない、はい、つながりが見えないんですよ。でいろいろ考えたんですけどコネクションといいますか、はい、まあこのラインかなって考えれるのはソニックユースのキム・ゴートンとシュプリーム仲いいので、はいはい、そのラインからケビンに連絡取ったのか、はい、あとはまあソフィア・コップラとも一応シュプリームの方が仲いいの で、ね、ソフィア・コップラ経由でケビンに話が行ったのかわかんないんですけ ど、ちょっとその辺がね、謎だなっていう感じですね。僕は考えるのはそのラインで行ったのかなっていう。もともとそのケビンシーズっていうのは、あ、そのバイブラの中心人物のケビンシーズっていうのは、はい、ソニックユースにすごい憧れてる勇者なんですね。そうですね、はい。まあ、一応何かで共演したこともあると思うので、はい、でまあ、そのラインで連絡がケビンに行ったのかなっていうふうにちょっと思ったんです。スケートカルチャーとかと全然関係ないですし、あのバイブラは全然ニューヨークでも何でもないんで、アイルランドなんで、つながりがね、全然見えない中での、まあコラボといいますか、あ、ちょっとびっくりしたっていう話なんですよね。うん、はい、まあ、僕は T シャツとパーカーか、このレイヨンの、シャツが欲しいなっていう感じですかね。はい。このラブレスについてなんですけど、はい、ぜひ聞いてもらいたいんですけど、はい、ね、ストリーミングにね、ないんですよ。あったんですけど、撤退したんですよね。で、2013年に出た、MBV っていうアルバムがあるんですけど、それもね、ストリーミングにないんですよね。ただ、一応 YouTube の方に、オフィシャルのね、マイブラの、オフィシャルのそのページがありますので、はい、そっちの方覗いてもらうと、はい、過去の曲であったりとか、はい、その2013年に出た MBV っていうアルバムが全部聴けるようになってたんで、はい、それちょっと僕知らなかったんですけど、なんで貼っときますので、まあ、良ければ聴いてもらいたいなと、はい、ちょっと音大きめで聴いてもらえばなと。耳栓しながら。あ、それは別にありなんですよ。まあ、ヘッドホンで。はい。なんですけどね。はい。あ、まあ、91年の作品なんですけど、はい、全然色褪せない作品です。なるほど。名盤として飾られてる1枚なんで、はい。はい。ぜひお勧めしたいアルバムですね。はい。まあ、そんな、ラブレスのコラボのパートなどが気になるっていう話なんですけど、はい。はい、こんな感じでいいですかね。いいです。多分ね、これ見てもらえる方で、はい、多分、マイブラの曲聞いたことある人、多分いいと思いますよ。どっかで流れてる。絶対に、はい。なんで、多分、そうですね。まあ、コメント欄の方になんか、いただければなと思います。あ、そうですね、聞いて、はい、聞いたことあるよみたいな感じのことをちょっと思うんですけどね。はい、まあ、もしかしたらね、シュプリームのファンは、はい、今回これ何やこれって多分ね、そういう人多いと思います、ね。いるんですけど、多分ね、今回ね、シュプリーム買ったことない音楽ファンは欲しがるんじゃないかなみたいな感じです、ね。はい、僕がそのなんていうんですかね、ツイッターでフォローしている音楽サイトが一斉にね、昨日のシュプリームとマイブラのコラボのことをつぶやいてたので。まあ普段扱わないのにって感じですね。ああ、そうですね。全くシュプリームの名前は、ベルベットアンダーグラウンドの時に一回出たぐらいですから、はいはい、ああ、なんで、まあ1年ぶりと言いますか。ああ、なんで、今回多分、T シャツ買おうかなっていう人結構いるんじゃないですか。そうですね。ああ、ってちょっと思いました。ああ、はい、まあラブレスについて話した内容というのは、はい、まあ一応諸説もいろいろあるので、はい、というのと、あと、このね、バンドを語る上で、はい、いのたね、膨大な他のミュージアムの名前とかを、いっぱい出して説明したかったんですけど、ああちょっとそうなると、もう数時間に及びますね。に及ぶことになるので、もうだいぶ割愛して説明してますので、はいはい、もし今気になった方は、まあ、ググってもらえればなと思いますね。そうですね。はい。時系列でちゃんと説明してるサイトもあるので、そうですね。はい。と思いますね。はい。まあ、今回みたいな感じで、はい、まあ、シュプリームがそのね、特定の音楽と、まあ、コラボしたりとかっていうの、ね、っていうようなところがあったりとかすると、はい、まあ、そのあたりもうまくと。まあ、題材にして、はい、まあ、話していけたらなとは思いますね。はい。はい、あと僕は25日の日にですね、はい、まあ、今回のマイブラでもコラボ一応何か一つ欲しいなと思っているので、はい、まあ、オンラインチャレンジしますので、まだそちらの方ね、結果が気になる方はまた、はい、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。高評価お願いします。はい、それでは本日は以上になります。ヒアレスでした。カイノレスでした。さよなら。
I'm sorry but it's evident Uniform 24-7 No reply when I ticked at 10 past 11 And I swear you only tell me what I wanna hear The real thoughts buried deep beneath the love and fears I'm in a muddle, lost inside a puzzle here Honestly right now I don't really see no love in here But I saw something in you, something in us But I can't see a future without the trust so